定食屋さんに入りました。やってきました、僕の思い出の味。佐野くん、メジャーになる前にここの生姜焼き定食に海馬をジャックされてたらしい。ちなみに佐野くんのニット、クロムハーツのニット、値段はタックス込みで約40万。くさー。言っちゃってる。めつ。やばい、しみるな、これ。完食。やばい。